ワクワク。ガキレンジャー DJ 和尚です。おもちゃレビュー専門チャンネル、ガキレンジャー DJ 和尚のワクワクチャンネル。今回ご紹介するおもちゃはこちらの商品です。ドン！トランスフォーマーアニメーテッドバンブルビーです。はい、ということでね、今回も僕の大大大好きなね、トランスフォーマーの変形おもちゃをご紹介いたします。トランスフォーマーアニメーテッド、こちらはね、2007年の年末ぐらいに、カートゥーンネットワークチャンネルというところで放映されたアニメです。劇場版トランスフォーマーが公開されたちょっと後ですね、日本では2010年にアニメ放送がスタートされました。その際ね、国内展開のおもちゃもあったんですが、今回ご紹介するのは海外版、2007年に発売されたこちらのバンブルビーの方をご紹介いたします。こちらの海外版、そして国内版のバンブルビー、まあ、比較レビューなんかもしてみたいと思うんでね、変形を含めた詳細レビュー、どうぞ。ワクワク。ビークルモードはコンパクトな覆面パトカーです。可愛いですね。では一周してみたいと思います。付属のブースターは本体へ装着できます。はい、ブースター装着です。ブースターはクリアパーツでできています。ホイールもきっちり色分けされて綺麗です。パトランプは赤い塗装。そして正面から見るとどことなく顔のように見えますね。ここが目で、なんか可愛いです。カーズのような雰囲気も感じますね。ではバンブルビー、ロボットモードへトランスフォーム。キコカコキ。はい、バンブルビーロボットモードです。いや、可愛いですね。特にね、この表情、これはそっくりですよね。まあ変形の途中に腕のボールジョイントが抜けてしまったりとね、ちょっと海外版特有の関節の緩さがあるんですが、変形自体はすごくね、簡単で楽しいです。何度もねガチャガチャやりたくなるような変形の楽しさですね。はい、ではぐるっと一周。まずは正面、サイド、バック、ではアクション。ではギミックです。両腕からエナジーソードを展開させることができます。クリアパーツで綺麗です。はい、では海外版と日本版の比較です。こちらが海外版バンブルビー、こちらが国内版バンブルビー。はい、こちら海外版は劇中アニメと一緒のレモンイエローですね。そして国内版、こちらはメタリックゴールドですね。独自のアレンジが加わってます。どちらもね、かっこいいですね。海外版はオートボットのエンブレムが、シルバー塗装。こちら国内版は G1 エンブレムのような白ベースに赤のラインですね。ではロボットモードでも一周。正面、サイド、バック、かっこいい&かわいい。海外版バンブルビーはエナジースティンガーを収納するときにここまでしか入らないんですよ。奥まで入らないんですが、国内版バンブルビーではきっちり奥まで収納されるように変更されましたね。まあ、この辺は後発の国内版の方が一歩リードって感じですね。まあね、どちらもね、すごく魅力的なアイテムだと思います。まあ、本当これはね、もう個人のね、好き嫌いで分かれるところですが、まあアニメカラーが大好きという方はこちらの海外版、おもちゃ自体の質感の良さを求めるのであれば、国内版、そんな感じでしょうか。
はい、簡単ですが詳細&変形レビューでした。エンディングへゴー、ワクワク。はい、ということで詳細レビューでした。いや、バンブルビーね、可愛いしかっこいいしね、なんかもう胸キュンアイテムですよね。まあ、こちらのね、海外版の方は現在ではね、ちょっと残念ながら手に入るのかなり難しいんですが、こちら国内版はね、まだ中古ショップなんかに行けば多分手に入ると思うんでね、まあどちらもすごいかっこいいんですけど、アニメ版の方にこだわるんであれば、海外版のこちらのね、忠実なアニメカラーのこちらを探してみるのもね、手ではないでしょうか。まあ、トランスフォーマーね、これからもいろんなものを紹介していきたいと思うんでね、引き続き DJ 和尚のワクワクチャンネルよろしくお願いいたします。楽しいな、ワクワクしたなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。以上、ガキレンジャー DJ 和尚おもちゃレビューワクワクチャンネルでした。ありがとうございます。ワクワク。小学生の頃は毎日キョンシーのお札を書く練習をしていました。